毎度勝負です。今日はイージーやりますね。はい、運動を外します。はい、それでこれが基礎ボイタですね。これがアンダーか、これはあってもなくてもあった方がいいですけどね。これですね。いきますよ。邪魔だな。うまいな。こういくか。はい。これをこうですね。で、左右対称、どっちでもいいんで、こういきますね。はい、立てます。これ扉ですね。これどっちからでもいいですけど、こっちを先に入れちゃいましょうか。スリットに合わせて、ここに溝があるんですけど、入れてくださいね。今度は後ろ側ですね。後ろ側映ってんのかな、さっぱり俺には見えないんだけど、これがこのスリットとここのスリットを合わせてくださいね。こんな感じかな。映ってんのかな。で、これもこのままじゃなかった忘れた。これだった。これです。映ってんのかな。横にすっか。せっかくだからね、横にしてですねこれの中にこれをこう入れますね。ここからこう入れてください。ちょっと斜めにして。きつめになってますけど、こう入れてカチッとね。それでこれがこうですね。これで一応火の粉がちょっと少なくなるぞと。それをこのやっぱり同じように入れて下に入れると。はい。次これですね。これがちょっと面倒だな。これがちょっと面倒かな。これ井桁をまず作るですね。これでこれ井桁を作ってくださいね。これ至って簡単なんですけどね。これをこう入れて、これもこう入れて、こう入れて、これですね。でこれをここの中に入れます。ね。入れたらあとは蓋。この溝とですね。こう合わせて。これレバーが俺起こすの忘れた。最初にこっち側へ起こしたのかな。よいしょと。ダメだな、手順が悪くてと硬いんだな。よいしょと。馴染むまでちょっと硬いですね。はい、これピタッと入ったらこれ今度ロックです。こっちもロックです。よいしょ。このロックです。これ4箇所後ろと。はい、これで出来上がりです。逆さにすると長野のちょっとひっくり返っちゃうから、あとこれでロックですね。あとこれ上げるとここで引っかかって下から空気が入ると。で離すと、こんな
作りです。わかりましたかね。じゃあバラしますね。これをバラして外してこうってこれを抜いちゃう。これを外してこんな感じですかね。まあこれ適当に入ります。それでここに入れてこれもこれも出しちゃってこれはいいんですけど絡むなきゃこれ揃えて端にでもで外します。これ完全です。かぶりますので、それはこれ出っ張るんで内側へ倒して内側へ家庭かなと。でこれも内側へ倒してで内側へ硬い。しばらく硬いなこれね。はい、これできましたね。お、これでしょ。これはやってもこれはここの間にここはまりますからね。その上にはまりますからね。はい、できましたね。でバンドで以上です。またね。よいしょ。